東京日本橋を起点に伊勢神宮まで日本人の旅の原点とも言うべきお伊勢参りを鉄道旅で楽しみます。江戸の頃からすっかり様変わりした街道沿いに今も残り続ける痕跡の数々。石畳の杉並木や浮世絵にも描かれた料理屋など見どころ満載。そして変わることのない富士の絶景。鉄道絶景の旅2時間スペシャル12月2日夜8時放送。